こんにちは。今更自己紹介もなると思いますが、来季から監督を務めます吉田達磨です。まず僕の予想してたよりもたくさんの方がここにいらっしゃっていて、まあ、改めてレイソルの監督になるんだということを、まあ、たった今実感し直したというところです。まあ、何より約1ヶ月後ですね、まあ、選手たちとトレーニングを始めますが、まあ、その笛を持ってジャージを着て、まあ、彼らトレーニングをするということを想像することが、まあ、僕のこう大きなモチベーションですし、まあ、その興奮するところです。まあ、彼らとボールを蹴るということを、まあ、早くやりたいなと思っていますけれども、まあ、彼には当然休み必要ですから、まあ、まずしっかり休んでもらって、まあ、来たるべきシーズンにその時に備えてもらいたいなと思っております。と彼らに求めていくのはサッカー選手であるという、まあ、この職業ですね、サッカー選手という職業を大事にしてほしいということがベースになっていて、でそういったものをこう日々トレーニングを通じてミーティングを通じて伝えていければなというふうに考えています。倫理観、価値観というものを彼らといかに共有して、その上にサッカー観というものを共有してやっていけるかというところが、まあ、僕のやり方ですし、これまで中学生に対しても高校生に対してもプロに対しても、まあ、そういったものを共有しようとして努めてきましたし、それに対して自分のやり方、思いということに対しては一切疑ったことはないですし、これまでと同じようにコーチの時も育成のコーチの時もダイレクターの時も、強化責任者として契約者として選手と向き合う時も監督として選手と向き合う時も同じように選手たちが要求するでしょうし求めるでしょうし、そういったものを通じて彼らと分かり合っていくことが、まあ、僕のスタイルですから、そういったものを日々続けていきたいなというふうに思っています。まず僕のチームはいいチームです。いいチームを作ります。そこは間違いないです。真面目なチームになります。そういったものをベースに一つ一つの試合を勝っていくという、ごくごく当たり前のことで、一つ一つの試合を勝っていくためにごくごく当たり前の一回一回のトレーニングを成功させて、一回一回のトレーニングを大事に思う、そういった気持ちや思いを選手たちが表現できるような環境を作らなければならないですし、まあ、僕にできることを言ったらそれだけで大したことができるなんてそんなことは思ってもないですし、ただそこの力にはなれますし、とにかくチームは全力を尽くすといいチームになると、そういうことは、約束させてください。まあ1ヶ月後いよいよトレーニングがスタートしますけれども、その時に選手には自分の選手たちには俺たちはこういうことするよと、こういうふうにやっていくよ、こういうふうに勝つよということを伝えます。まあ、ぜひ皆さんも楽しみにしていただきたいですし、まあ、何より僕が一番楽しみにしてますから、まあ、そういったこう興奮を抑えなければいけない1ヶ月になりますけれども、着々と粛々と準備を進めて、まあ、いい形で選手たちと会い、まずは2月17日に ACL のプレーオフがありますので、そこへの勝利ということを、まあ、絶対条件としてまず一つの大きな目的としてやりたいと、スタートを切りたいと思っています。